らはい。下がってくれる？はい。あれー。これでとりあえず大丈夫か。すっぽりはまっちゃったんですよ。はい。何？本当だ。すごい。すっぽりはまっちゃったんですよ。芸術的にすっぽりはまったんです。高橋さん、早川さん叱ってください。動かしたらもう前動かした方がいいっすよね。別に押したら動くぐらいなんでしょ。下でウニョンウニョンって動いてたの分かったんで。これが邪魔なのか。じゃあですか。これどこに置くのがいいんだろう。路肩にこっちを積極なんすか。そしたらここ普通に通れんのか。これがこっちにあれば。はい。